世界最大のタイガーのプラモなんですけど、見るときはやっぱり、はい、目がきつっ怖い。専務と遊ぼう。こんにちは、 NMB48 の宇田美優です。今日も専務と楽しく遊びましょう。専務よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。そして広報くんもよろしくお願いします。お願いします。おー、イエーイ。横にまた変なね、男の中の男が座っております、はいはい、で前回やったランカスターという会があって、あれがですね、なんかすごい10万をはるかに超えるぐらいで、今も結構伸びてる再生回数が、はい、再生回数がバズってるんです。先ほど専務と遊ぼう史上最強の数字を持つ男ということで、今回も特別にですね、頭をツルツルして今日も、はい、来てもらいました。ということで、どうですか、はい、ご両親とか おじいちゃんおばあちゃんからの反応とかありました？うん、ちょっとチラッとなんか出てるんやねみたいな聞いたんですけど、はい、ちょっと僕が怖くてそれ聞けない。こういう真面目な長野県民の大学来るまでは人間だったんですけど、失敗の動画とかも見たらちょっとおばあちゃんちょっと死んじゃうかもしれない。はい、嘘。そんなショックで心臓止まるかもしれない。専務の推しプラモ。今日は何を紹介してくれますか？今日のスプラはですね、はい、実はこれもプラモの見本市がありまして、ホビーショーというのが東京であったんですよ、はい、ビッグサイトでね、はい、で専務のお友達のマックス渡辺というね、はい、模型メーカーの社長のね、最近トライアスロンしか趣味がない、うんうん、お前ほんまに模型好きかって言うたら何を言ってるんですか専務、私は好きですよということで見せられた模型があったんですよ、でその場でそのマックス君に、あ、はい、これは面白いものを作っとるねと、で私の番組で紹介させてほしいなぁと言うたらですね、ええよってことで、でその担当者の高津君というのが、うわっ、おーっとっとっとなんかやってきましたね。これなんですか。あー、すごい。えっ、あーというですね、これがすごい、はい、すごいでしょ。もうちょっと向こうから、もう一回ここで目の前で止めるから、またやってきてもらう、はい、もう一回しつこく来るんですよ、今回のネタがですね、戦車ですね、走ってますね、でね、あー、OK、止まった、まあ、ここ置いときましょう、はい、でこれもうちょっとバックする、これをキープするの、手の前で置いておきます、はい、まとまんない、キュウリさん、はい、というですね、商品名が12分の1タイガー戦車で、マックスファクトリーさんの止めるからに入る、ここなんですよ、はい、という戦車の、模型なんですけど、これがですね、なんとスケールが12分の1という大きいですね、大きいですね、うん、で一応タイガー戦車市場では一番大きな世界最大のタイガーのプラモなんですけど、どちらかというとプラモというよりは割とおもちゃ的な完成品でおられるんです、今回は完成品なんですか、はい、で誰でも楽しめるという、で完成品でですね、前のランカスターが12万、はい、大体何本ぐらいすると思います？でもプラモなんで、まあ、はい、それに10はいかない、うん、5万ぐらい、はい、視聴さんは何本ぐらいと思います？完成品のこれ、完成品で、モーターがね、これさっきほら走ってたでしょ、はい、でこのモーターがですね2個入ってまして、はい、でシングルスイッチってスイッチ入れると前進と後進をするんですよ、うん、せっかく天気も良かったので某場所でですね、これを走らして、うん、土の上で走らして遊ぼうとしてたんですけど、今日はちょっとできなかったんですが、うん、というまあ完成品でモーターが2個入ってラジコンに改造することもできます、うん、さあ勝利されたら何本で買いますか、何本やったら買いますか？8万。リアル額です、リアル額やけど、はい、実はなんと47,800円、最近だから割と安いです、こんなでかいものが。シュさん2個買えへんか、これは。そうですね、飛んだら買いますね。飛んだらすごいですね。いや、買っちゃいますね、買っちゃいます、やっぱり、はい、あ、やっぱ買ってくれるそうです。へえ、で汚ないご意見言ってもらうと、いや僕ね、戦車そんなに詳しくないいやすごいなって、やっぱでかいのはもう、うん、でかいだけでもう全てがいいみたいな感じなんですけどね。ですよね。じゃあこんなの家に置きたくないやろ、置きたいと聞けへんで、あんまり自分の家では置きたくないですね。ね、
ですよね、はい、これ起きたい人ってなかなか、うん、私とかね、いっぱい起きたいし、起きたくなっちゃいますよね、はい、こんなで、これをね、本当だったら、まあ、次また動かして遊ぶんですけど、これはあのすごいのがね、スイッチ入れてみ、もう一回大きいとのやっぱり正義だね、これこうやってね、これおお大丈夫ですか、はい、あ大丈夫、はい、はい、バックして痛くなかったこうやってですね、全然軽いんで、これ痛かったら大体出てるとダメじゃん、という、まあ、戦車のいいところってこうやって動かして遊べるってなかなかにね、に今までの街道の専務と遊ぼうってあまり動かすもんなかったじゃないですか、うん、だけど今回はこのキャタビラも柔らかくてゴムみたいなんですよ、うん、まあ、このリアルなサイズっていうのはバラバラに組んだやつを一個一個差し込んでいくんですけど、うん、まあ、これがですね、まあ、出来上がってる戦車であえて動かすことをあの中心に考えられてるから、多少こう雑に遊んでもさっき見たガッチャーンとなってもちょっと雑すぎません、ね、よく打ってくれますいやこれぐらいじゃなくて戦車はダメでしょうってこの頑丈さと、これは戦車じゃなくて戦車のコラボですからね、はい、ちょっと精密なところは欲しいが、これはあくまで動かして遊ぶものなので、はい、こういうところなんかもね、例えば潮井さんもここなんかも見ててもいい感じでアレンジでもされてるよね、そうですね、でちなみにそこにね、これのね、もっと面白いもんがあって、このでかいの持ってきてくれてる、これでっかいでしょ、これはね6分の1なんですよ、でっかいですね、まだこっちみんなまだでも修理されてないんですけど、これがね一応6分の1っていうのはスケール的には世界で一番でかい、でかいですね、前のランカスターが何分の1でした、32分の1です、はい、これはまあまあでかいっちゃでかいし、プラモなんですよ、でもこれも完成品で売られるためのものなので、ちょっと特徴として潮井さん割と少ないパーツになってますよね、どう思います、そうですね、35分の1のドラゴンの同じドラゴンというプラモメーカーなんですけど、結構味がまあまあ大味といった方が味、部品がちょっと少ないんですけど、まあこれがだからでっかい戦車ってやっぱりでかさはね価値なんです、勝利なんです、じゃあ修理さんにとってでかいプラモってどういった魅力があると思います？素晴らしい質問。でかいと不思議なんですけど、でかければでかいほど大味の方が楽しいんですよ、うん、見て大きければ細かい方がいいじゃなくて、大きい方が大雑把な方が本物チックに見えるんですよ、不思議なんですよ、その心は何だと思いますか、これも大きいけど、普通ね、こんなちっちゃい模型の方がこれのね、うん、5倍ぐらい部品が多いんです、これすごい少ないです、これも少ない、そうですね、なんでやっぱり目で集中して見える範囲がここしかないからじゃないですかね、あここ要は手元のここだったら全部見えちゃうじゃないですか、うん、から全部見えちゃうから細かくしようってなっちゃうんだけど、大きいとこの立体のここしか見えないじゃないですか、例えば見た時、全体なんてどうでもよくなっちゃうのかなって今思いました、ね、これ見ててね、もしこの大きいプラモを買ったら部屋のどこに飾りたいですか、やっぱりもう机の上に置いちゃいますね、ご飯食べられるんじゃないですか、ご飯はこのぐらいのスペースあったら食べれますか、どんな風に眺めるんですか、眺めるときですか、はい、眺めるのはやっぱりもう、はいはい、これがこうあったとしたら、はいはい、こうあったとしたら、はい、下から当然ローアングルは下から当たり前じゃないですか、これじゃないですか、もうスーパー当たり前じゃないですか、このド変態ぶりが最高な戦車は、いやいやいや、だってまあやっぱり人が見るときって、ね、大体やっぱこうなりますからね角度で言うと、ゆうちゃんも一回あの修理さんの見方やってみて、してみて、真似してみて、めっちゃ嫌なんですけど、うん、どうやってたっけあ、これは見れる、こっちは見れる、修理さんもう一回やってもらっていいですか、見るときはやっぱり、はい、目きつっ、怖い、こういう好みができんと模型は楽しめんというところには、なんでこれ再生回数上がったそういうこと分かったやろ、やっぱり 大事なんです、これが、ちなみに今日はほんまはね、あのこの前ランカスターって作ってるんですよ、はい、で今日実はここでできましたって持ってくるはずにしてほしいな、見たかったな、はい、いつ頃どうなってもそうです、そのランカスター報告は
また無茶な話をってそれ持ってきてくれんと、ほんまそれがあったら前10枚だ、今度は20万回ついにランカスターが見れるぞ。いやあれ、あの後会社に来なくていいよ、山に1年こもってていいよって言われたら持ってかれるんですけど、あのそうはいかないので今日は お許しいただきます。じゃあ次回 の取材の撮影の時には皆さんに、まあ、塗装まで全部は終わってないが、ある程度出来上がったもの、それはそれケリを見せんと、あれだけ見せてもねあかんよね、こうなりましたって結果は皆さん、はい、君の方からもしかして今怒られてました決意表明を。いや、 そうです。でもこの前ちょっと、はい、本当にあのシジョリーと呼ばれて、あれどうなってるんやって言って、はい、すいませんまだですね、なんでやってちょっと怒られました何のためにお前とかで、ね、会社に、まあ、そこにほら後で見てもらうの3つも積み上げてあるんですよ、はい、こんな紙が来るんですよ、はい、それ見て見せてあげて、お金払うまで塩入りは開けてはダメってどういうことですか。いやこれはまだ専務に未払いの代金があって、あの箱がランカスターが開けれない状況なんです。なるほど、そういうことか。僕は建て替えで買ってるんで、あ今月もまたもらわなかった、そうなんですか。借金生活、借金生活だって12万3000円ですよ、2個買えば24万6000円、はい、すごいローンでしょ。確かに、うん、ということで、はい、頑張って作ってもらわないと、はい、世のため人のため、はい、まあ、皆さん再生した10万人以上の人のために作ってほしい、はい、今日だからそのために、まあ、呼び出して、はい、決意表明をね、はい、させようと、伊達に決意表明、そう皆様に一言、はい、来年のこの時期までには完成します。今年の後半ね、暮れまでには今年の後半はもう後半ですから、あ後半では末まで、末までには、はい、今年中にはなんとか、はい、はい、彼にはね、働いてもらって励んでもらって今グレーでしょ、はい、あうまいこと言いましたね。そう、はい、最後にですね、これ見えちゃん、これスイッチがですね、これ丸いところがねスイッチなんですよ、はい、これをこっちへキュッとやるとね、ほら、ガメガメ、そうですか、はい、これでまあ退場していって、バイバイということでですね、バイバイで、はい、あ、候補踏まれてよかったな、かわいそう、はい、という感じで、戦車去っていってくれました、はい、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。全部最後に締めになるとことお願いします。はい、ではでは次はですね、はい、プラモ会、塩入さんとランカスター後編をお楽しみにください。最後の最後までプレッシャーで、はい、もう一言言ってくださいこの辺の全く準備しなかったそう、ランカスターお待ちください、ありがとうございますありがとうございました。